こんにちは、くまっき音楽チャンネルのくま先生です。本日は秒針を噛むやっていきたいと思います。このチャンネルではギター初心者向け弾き語り講座をやっておりますので、もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いします。ということで本題に入っていきましょう。今回はずっと真夜中でいいのにさんの秒針を噛むという曲をやっていきたいと思います。おしゃれっすね、本当にね、素敵です。初めて聞いた時にね、おおすごいかっこいい曲だと思ってね、あの言葉の当てはめ方とか、あの作詞の感じとか、いやすごい素敵だなと思いました。教えてくださった方ありがとうございます。で、今回なんですが、カポを読んで行います。まあ、あの初心者向け弾き語り講座だけあってですね、限界までコードを簡単にしております。なんでかっていうと、まずはギターに慣れることが、先決だからですね。慣れてきたら本来のコードだから、バレーコードとかね使って、やっていくのがいいんですけれども、まあ、そこまでに至るまでに結構時間かかるんですよね。ギターってね、あの本当ね、ギターのね入り口はなかなか分かりづらいんですよね。だからすごい入り口がね入り組んでいてですね、入り込みづらいんですよね。ただその分ハマったらですね、もうあとは、なんて言うんですかね、スポンジに水が吸収されるようにどんどん吸収できるようになりますので、その状態を作るまでは、僕は簡単コードで、ギターに慣れていくのがおすすめです。なので今回も初心者向けの、簡単コードを使っております。でですね、あのサムネにね、あの難易度を表記するようにしたんですけれども、あの結構難しいという表記をねしてるんですよ今回。これなんでかっていうとですね、あのコード自体は簡単にはしたんです。なんですけど、早いんですよねこの曲がね。コードチェンジが早いと、いうことでね、初心者の方にとってはなかなか難しい部類に入るんじゃないかなと思うんですけれども、この曲できたらかっこいいのでね、でその分ね楽しいのでね、ぜひ挑戦してみてほしいなと思います。ということでカップを読んで行っていきますよということでした。で、当初コードを見ていきたいと思います。 F メジャー7で、この F メジャー7なんですけど、 F ができる人、バレコードの F があるんですけど、 F ができる人は F で、やった方がかっこいいです。特にこの曲はリズムを決めるとすごいかっこいいんですよ。だからね、あのバレコード使うとすごくよりかっこよくなってきます。ほら、今のかっこよくないですか？これがあのバレコードしてるとね、あのミュートができるんですよね、みたいな感じでね、あのテクニカルなことができるんですよね。だからね、あのバレーコードは最終的にはもちろんできるようになった方がいいんです。なんですが、そこに至るまでにはギター筋がついていないとね、 F を抑える力のこと僕ギター筋って言ってるんですけど、そのギター筋がつかないと難しいんで、それまではギターになれるために、いろんなコードを簡単にして覚えていきましょうということでした。ちょっと長くなっちゃったんですけど、次のコードいきましょう。 GG の押さえ方いろいろあってですね、人差し指使っても大丈夫です。はい、あのいろんな押さえ方、自分に合った押さえ方やってみてくださいね。そして Em7、 指一本で押さえられる Em7 ですね、簡単ですね。そして Am7、 Am7 も指2本で押さえられるので割と簡単な方になるんじゃないかなと思います。そして Gm なんですが、 Gm ってこういう押さえ方なんです。バレーコードですよね。だからできたらかっこいいんですけれども、できるようになるまで時間かかる。じゃあ簡単コードどうやるのかっていうと、これです。はい、 Gm というコードの、押さえてるのを下3本だけにしてるって感じですね。 1,2,3 弦だけ押さえてる、ここだけ押さえているっていうことですね。ただ押さえてるところは実質変わんないので、3本だけを弾くのであれば音変わらないんですよってことですね。はい、なので今回は簡単にする意味を込めて Gm はこのような押さえ方で代用していきます。そして E7 はさっきの Em7 というコードに指1本加えてる感じですね。人差し指加えているコードになります。こちらも出てきますね、 E7 ですね。そして Dm7、 はい、Dm7 の難しいポイントは、人差し指で 1,2 弦両方押さえないといけないということですね。 1,2 弦というのはこっちの弦のことですが、これを人差し指で押さえて、そして中指を加えると、こういう押さえ方になりますので、まあこれバレーコードの練習になるいいコードだと僕は思ってます。そして C は覚えておいて損ないですね。いろんな曲が C を覚えることによって弾けるようになってきますからね。そして A、はい、こちら A というコードも、これもね、あのこの形すごい便利なので、ね、覚えておくといいですね、簡単コードにするにあたってね。 A です。そして Fm はバレーコードなんですよ本来は。なんですけれども、これまた Gm と同じパターンですね。 1,2,3 弦だけ弾くので、この押さえ方に
にしております。だから F マイナーの簡単な代用バージョンですね。厳密には F マイナーじゃないですよね。がまあ分かりやすくするために今このように表記しております。正しい知識は後からいくらでも入ってくるんですよ。さっきも言ったけどスポンジがね水を吸収するように慣れてきたらねそんだけ吸収できるようになりますので、そこまではねこれで覚えていきましょう。そして D、この D っていうコードもねよく出てきますのでね覚えておいて損ないですね。はい、以上のコードが登場コードになります。ここからはですねお手本やっていきたいと思います。でこれ使ってる音源はですね、カバー音源になります。じゃあ誰がカバーしてるのかっていうと、僕が夫婦でやっているユニットくまっけジャパンですね。で、僕も実際にこう弾きながらにすることにしました。これまでの動画はですね、まあ、いろいろこう試行錯誤してやってきてるんですけど、まあ、ボイスメモでコードのところだけ言ってたんですけれども、それよりもやっぱ分かりやすいっていうのは実際に弾いているところかなと思ったので、今回からはカバー音源に合わせて実際に弾きながら喋、りながらっていうのをやっていきたいと思います。これはねもう僕の技量が試されるんですけどね、まあでも雰囲気がね伝わればいいかなと思うのでお手本としてはね。で実際 のカバー音源の動画に関してはくまっけジャパンチャンネルっていうところに載せるようにしておりますので、そちらも参考にしていただけたら嬉しいです。では実際にお手本やっていきましょう。このイントロはピアノにしています。まあ、僕の奥さんが弾いてるんですけどね。さあギターが途中で入ります。 F G A マイナー B マイナー7 F G A マイナー7止めてから F E A マイナー B マイナー F E A マイナー B マイナー F E A マイナー B マイナー F E止めます。
いうのがお手本になります。まあちょっとわちゃわちゃしちゃったんですけれども、やっぱりね、言いながら弾くってすんごい難しいですね。はい、で言い訳を置いといて、ここからは右手の解説をしていきたいと思います。もうね、この右手がね難しいんですよね。コードチェンジしながらこれだけ素早くストロークしていくのかっていうところなんですよね。で歌に合わせて微妙に変わってたりするんです。どう変わるかっていうと、例えばなんだろうな、コードチェンジのタイミングがアップのところだったりして、アップのタイミングで変えたりしてるみたいな、うん、こういうのが混ざってくるともうわけわからんってなるんですよね。なので一回ちょっとそれ置いといて、まず基本的なストロークって何なのかって話をしておきます。何かっていうとこれなんです。タンタンツカツカポンタンツカタンタンツカツカポンタンツカ、そうなんですよ。これゆっくりやとタンタンツカツカトンタンツカっていういつものストロークなんですよね。いつものっていうのは他の曲でもよく使うようなストロークになります。それを早くやってるんですよ。タンタンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカタンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカ、ここにコードチェンジとか、まあ、コードを合わせていくと、この曲の特徴的なイントロいきます。なるわけですよね。タンタンツカツカトンタンツカ、で、基本的にはこれなんですよ、うん、なんですけれども、ちょっと A メロ B メロ C メロそれぞれ解説していきます。じゃあ実際どうやったらさらに合うのかって話ですよね、うん、A メロはねこのままいけるんじゃないかな。タンタンツカツカ、生活の偽造、いつも通り過ぎて一回言って分かった戻らない、タンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカ、いけますよね。ちょっと一緒にやってみます。タンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカ、ほら、はい、いけましたね。タンタンツカツカトンタンツカ、これが A メロになりますよってことです。で、B メロが結構変わる印象があるかなと思うんですけど、じゃあ実際どうなのかっていうところです。見てみましょう。タンタンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカ、でも同じですよね。今のところ決めって言われてる部分ですね。ワン、ツー、スリー、フォーっていう拍の進み方なんですけど、この曲ワン、ツー、スリー、フォー、そのワン、ツー、スリー、フォーのワンのタイミングでコードチェンジしてますよってことです。止まってくれないのところ、ワン、ツー、スリー、フォーっていう風に一個ずつジャッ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 っていう風にダウンストロークで決めているというところなんです。それをタンツカに組み合わせるってことです。もうね、聞いてるだけで難しいって思いますよね。事実そうなんですよ。難しいんですよね。でも壊れない、待ってくれない、ここです。でも壊れない、ここまではタンタンツカのあのリズムなんですよね。タンタンツカツカトンタンツカタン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 という風になってくるわけですね。だからね、難しいですね。そしてその後もちょっと言っときます。でも壊れない、こっからですよね。メタとタンタンツカトンタンツカタンタンツカツカトンタンツカタン、実際はこのタンタンツカツカトンタンツカを延長してるだけなんですけれども、可能であれば、ちょっと変化をつけたいなっていうところなので、例えばですけどダウンだけにしちゃうとか、本当を知らないまま進むのさ、ドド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 みたいな感じで、タンタンツカツカトンタンツカをちょっと変化させる、つまりタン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 にしちゃうってことですね。はい、まあこれはね、もう自分のさじ加減になってくるので、基本的にはタンタンツカツカトンタンツカのストロークがド基礎なんですよって話ですね。もう基礎の基礎、ド基礎です。はい、じゃあサビ見ていきましょう。サビはさっきの感じです。ただ、Gm、C のところちょっと分かりづらいと思うので、お手本やってみたいと思います。こうですね。Fg で Am から Gm、C っていう風にやってるわけです。つまりサビはこうなってます。このまま歌って隠して忘れたい、分かり合うまる一つもなく、っていうところですね。なので何やってるかっていうと、 Gm-C のところは、タンタンツカツカトンタンツカやりながら、素早くコードチェンジしてるってことなんですよね。最初に言ってますが、この曲は難しいので、その分ゆっくりにして見ていくっていうのがおすすめになります。あと、これ余談なんですけど、Am7 だけの間奏の部分あるじゃないですか。僕がねこうやってたところ
みたいなことやってたところ、まああれはですね、あの Am7 だけで大丈夫なので、 Am7 を弾いてるだけで大丈夫です。Am7 を弾いてるだけで成立しますので、あの僕はね、あのちょっとなんかいけると思っちゃったんでこれやっちゃったんですけれども、こういうのに関してもですね、そんな難しいことはやってないんですが、まあ、ギターに慣れてないとね難しいと思うので、ちょっと初心者向け講座とは違うなと思ったんで、これはちょっと省いていきます。また別の曲でなんかねやることがあったら、言うかもしれないですけどね。まあそういうのはオンラインサロンとかでちょっと言えたらなとは思ってますが、まあひとまず置いときましょう。でここの部分、僕は F メロって表記してますけど、ここも結局、タンタンツカツカトンタンツカなんですよね。僕っているのかな、本当は分かってくるなみたいなところですよね。はい、これもあの同じですよってことになります。以上の、コードやストロークを用いて、こちらのすごいかっこいい曲ですね、秒針を噛むという曲やってみていただきたいなと思います。アコギ一本でもね、もうかっこよさが十二分に伝わる曲だと思っておりますので、ぜひ参考にしてみてください。ということで、他にもわからないことがあれば僕のオンラインサロンで質問していただきますと幸いです。リクエストに関してはリクエストアンケートというのを取っておりますので、コメントかツイッターの DM でください。以上、くま先生でした。応援しています。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。そして何かリクエスト等あれば、ぜひお気軽に連絡をください。